ーン配ってください。スプーンかい。はい、スプーンで。指じゃないんかい。スプーンで回していいんすか、うん、どんぐらい回したらいいんですか。いや普通になんか混ざったなって思ったら適当で。全部全部それやな。そんなこと言うなら自分であれ。うせえこの野郎。一気に入れちゃうと固くなったりするから。一気には、あのね、は一気に全部入れちゃうと。先生そういうとこは最初に言ってくださいよ。いやもう入れ、まだ入れてないじゃないですか。え、何が？これをじゃなくて、これをまだ入れてないから。うん、ね、こっちに入れた時の話してる。そう、こっちに入れた時。一気に全部入れちゃいけないの。うん、何？このくらい入れて。そんなちょっとですか。ちょっと入れて混ぜる。ほら、多分どういう、ああ、へえ。で、またちょっと入れる。それでいいの。だってスライムだよ。スライム。あ、すごい。あー、塊できちゃったよ、ほんと。でも、これがスライムですよ。あ、ブニョブニョしてる箸でやってるけど。すんごいブニョブニョしてるもん。取れないもん。全部がそうなってったらいいんですか？うん。この水の中のものは。水の中っていいね。水だろう。水だけど。ほら、ほら、おお、おま、すごい、チーズみたい。なんかね、私のところもね、固まっちゃったから一回指で落として拭いていい？かな？どうなってる？すごい。切って落とした。お、よく伸びてる。ちょっと多分どうかなっていう感じになる。いただきます。は危険です。何かの食べ物と間違えてない？いや、これを何の食べ物と間違えるんだよ。確かに間違える方がおかしいやん。何の食べ物？パパ見て、内側がすごい固まってる。あ、ほんとだ。だから周りを今ね、こうやって入れてもらってた。これがちゃんとまとまりになってくれるかな。もうスプーンで入れた方が楽なんじゃないかな。これ今この箸についても一回取った方がいいよ。取ってもいいんじゃない？私取ってさっきから。なんで取んの？取ってのが取った方が混ぜやすくない？なる？なる？なる？まあ洗濯のりが入ってるからめっちゃべっちょべちょするんだけど。ねえねえ、なんかバラみたいなのあるじゃない？ほら。本当だ。綺麗だね。取った方がいいのかい。もう取った方がいいの。先生どうなんですか。私の場合は取るかな。そうそう。じゃあ取っちゃう。うーわ、おスライム。いい。もうダセー。汚い。汚いとか言うな。なてかみんな別の色だよね。ね、全く別だよね。そっちもうまい感じにできてます。おいしそうだね、白。おいしそ う。これでバラの形作ったらバラみたいになるかな。見て、もうすっごい固まってる内側が。ちょっと動画しにしっつかれた。私だんだん諦めちゃってきそうな。何を諦めてんだ。取るの。
あ、もうくっつきっぱなし。そう、くっつくから、ほら。そうね。だってもうほら見て、これこんな固まっちゃってるから。すごいね。背中ちょっと硬くなっちゃってるから。手で行こうかなって思っちゃうんだよ。白すごいよ先生。本当ですね。いいですか。おお、すごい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 。手で行っちゃおうかなって思っちゃうから。あ、取ったやつがめっちゃ気持ちいい。プニプニしてる、うん、なんかめっちゃ気持ちいい。スクイーズみたいな。てかスライムってなんかスクイーズとかに似てるよね。なんかあるスクイーズとか。先生、白の方見てあげてください。うーわ、マジで。こんな風に。ちょっと見せたら。ちょっと手伸ばして画面入れな。ほら。それのやつ。触って触って。重い。うんうん。どうですか。触り心地は。スライム。あー、すごいプニプニ。本当にこんな感じにできたら成功。ね。これ成功ですか。はい。どれが成功ですか。これです。あー、すごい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 。へえー、うまいね。綺麗。先生もう一回触ってみてください。あ、音が出る。ピチッピチッピチッ。音がいちですか。はい。ほんともっちもちで。え、それが伝説の音フェチ音なんですか。音フェチ。伝説の音ですか。伝説の音。それ分からないですね。分かんない。分かんないこと多いですね。分かんないんですよ、そりゃ。何でも知ってるんじゃないですか。周りがもっと固まるようにしていかなきゃダメでしょ。周りもっと固めてきたね。なんかそんなうまくできないんだよな。先生、ホワイトは完成ですか。ホワイトは完成じゃないですか、普通に。だってうまいですもん。そしたらもう、コネコネして。あれで成功な、コネコネするんですか、ここ。手で。ここからコネコネするんですか。プニプニしちゃっていいんじゃないかなって。楽しんでていいんじゃないかなって。楽しんでていいそうです。あ、ホワイトの方はもう楽しんでていいんですか。はい。てかさっきからさ、全然さ固まんないんだよね。固まんないというかさ、ブヨブヨになっちゃってるの。もうこんなだよ。手でいっちゃっていいかな。先生、せっかく箸があるから使わないんですか。ちょっとね、箸じゃもう限界になってきた気がする。俺も全体でこうやってかけ回してるよ。気がするんですけど、いいんですかね。先生、ホワイトがいい感じですよ。めっちゃいい感じです、それ。ずるい。手でいっちゃっていいですか。いいですよ。こう、オッケー。いよいよ、火をつけます。その後は多分、お口を使うのかな。先生の技、見せてください、先生。うーわ、うーわ。ちょっとね、放射入れてくれない、ここの。なんで。だって汚れちゃうじゃん。どんぐらい入れんだよ。ちょっと、さっき。どこに、どの辺に。どこ、この辺に。ありがとう。先生、人使い、人使いあるんです。しょうがないっす。先生、さっきからホワイトがいい感じですね。しょうがないでしょ、それは。しょうがないでしょ。作ってる人によるんだから、それ。手いいわ、ほんと。手が一番いいわ、やっぱ最後。先生、ホワイトいい感じですね。だからもう分かってるって。先生、ホワイトが。うるさいです。先生、ホワイト見て。いや、見てますから。あ、ほんと、青葉みたい、ほんと、でも。なんか私のね、普通のスライムみたいなやつやったから。あ、でも、もちもち。そしたらそっちのさ、ホワイトさんに借りたらもうなんか使わないそうです、たぶん。なんかすっごい良くなっちゃった。トラックがいい感じになってますよ、先生。ほんとですね。でもこちらもなんかいい感じなんですよ、ほんとは。ほら、なんかもちもち感がちょっと見えないんだけど、やっぱりいい感じ。
がね、最後には勝つんですよ、本当に。だってこねやすいもん、手が。やば、動かない。ほら、これしかスライムがもう残ってんの。だからそういうのさ、ホワイト作ってるジョブだよね、こういうのは。先生、ホワイトさん綺麗ですよ。ホワイトさんすっごい綺麗だね。よいしょ。なんかもうピンクというよりバラというよりなんというか、なんだろう、なんかもう疲れてきた。なんかもう人肉みたいな、怖っ。なんかもっちもちしてないんだよね、これ。そこまで固まってないのかわかんないけど、ちょっとまだ入れてくれませんか、この辺に。ちょっとそこをそのまま入れて、ありがとう。やばいな。もうよいしょ、ベトベト感があるか。なんかね、手で混ぜるとほんとね、めっちゃ固まったもん。先生、じゃあ終わったらみんなの手伝ってあげてください。はい、まだ終わってませんけどね。なんかすっごいブヨブヨンってた。あの先生、生意気なんですけど。しょうがないです。泡が足したいってぐらいブニョブニョにした。先生、紫さんが困ってますよ。しょうがないです。俺も困ってる。私も困ってました。なかなか固まらないスライムの方も、でも意外といったかもしれない。ほとんど息がない。ほとんど燃えたい。ちょっとね、泡を足したい。これはこうやって足してもいいんですか、先生。いいんじゃないですか。入れても困るの、自分出した時の手が死んでる。泡感がないんだよね、できたはできたけど。先生、いい感じじゃないですか。あ、気持ちいい。あ、すごい、うまい。でもやっぱり一番うまかったのはホワイトさんですね。ホワイトさんうまいですね。あ、すごい、パパも固まってきました。紫さんですね。紫さんも手でいっていいんですか。ちょっとね、それはね、上品な方ですからわかんないですね。上品な方ですから。ブラックさん、そろそろ手で行った方がいいですか。ブラックさん、お手で行った方がいいんじゃないですか。男気、男気ブラックさん。じゃあブラック、ブラックさん、ブラック行きます。ティッシュの上、箸置いてて、そっちの方がいいんじゃない、混ぜやすいし。あー、気持ちいい。ブラックさんどうですか。おお、気持ちいい。なんか泡感がでもない。泡感はないね。ちょっとだけ今足そう、実験として。できた状態で。よく振ってくださいね。足しても大丈夫。もっと振ってください、先生。もっともっともっと。泡感って何なの。このくらいで、あれみたいなしっとりしてるような感じ。これなんかちょっとしっとりね、しっとり感がないから。ちょっとこのくらい足してみて、実験で。包んでみればいけるかなって。これに全部入れたら固まりすぎなの。どうなの。分量的には全部入れていい分量ですね。じゃ、まだまだ入れていいってこと。分量的には、的には計算したので。でも俺ちょっと残った。てか残した。で、行くみたいな。なんかね、なんか音が、カフェチですか。音がもうそれに近づいてきてる。なんか肉みたいな音が、なんか肉に近づいてきてるもん。わかんないけど、お前音が怖いですよ。それはそうだよ。ごめんなさい。アマロンみたいな音だったんだ。あー、なんかもう、でもこっちなんか、なんて言うんだろう、ヘビみたいな感じになってる。ちょっと早く混ぜて、スライムが飛んだら危ないっすよ。ブラックさんどうですか。ブラックさん、ブラックさんはまあまあまあ、ちょっとそのホワイトさんがすごいんですけど。手でいってんの。すごー。うわ、もち見て。ちょっと今回失敗無理かも。すごい。今から泡出してきてる。ちょっとやめた方がいいと思う。壊さないようにね。あ、もう上品でなく下品になっちゃった。パパが多分やめた方がいいと思う。水と青くないといけない。おー、紫さん、筋肉がすごい。
気持ち悪くなってる。粉々にしてる。なんかブヨブヨになっちゃった。先生、紫さんの筋肉どうですか？ちょっと、いつも見てますか？筋肉好きでしょ？今見てもね、普通にしか見えない。先生、マッチョカフェに憧れてたんですよね。憧れてません。てかね、アホとか言ったよ。アホ。ほんとね、できないもん。これもう、なんか失敗したと思う。先生、できてますよ、ちゃんと。いや、くっつかないんだよ。で、一回全部バラしてからやるといいよ。何それ、バラすって。全部一回パパみたいに粉々にするんだ。そしたら逆にくっつかないでしょ、私。粉々にしちゃダメだった？いや、私のはなんか新しくくっついたわ。なんかね、ブニョってやったらくっついた、いつの間にか。普通のスライムだけど俺。いや、何を目指してたんですか？皆さん、そろそろ締めの…で、締めは…締めお願いします。パパ、締め。はい、なんかこれが全くどういうことなのかよくわかんないようになってますけど、何を…ちなみに今回作ったのは何かわかりますか？スライムでしょ。スライムなんだけど、何スライムか。いや、全然わかんないです。何しようとしてんの？これはね、はい、放置したらなんですけど、できることのやつなんですけど。あ、わかった。スーパーボール。違います。正解はシュワシュワ泡スライムっていうの。へえ、作るんですか？本当はやりたかったんですけど、ちょっと一日放置しないと。あ、じゃあ結果はまだわかんないのね。はい、じゃあ、翌日に飛びたいと思います。行くぞ、せーの、バーッ。